あれだーあれ来た。おお、ちっちゃい。拡大してからでかく見えるけど、手の方がすごいでかい。すげえ。ってことはここにいるな。ここに。お、ダブル。ダブった。ねえ、なんで逃がしたの？ねいらんもんあんなの。え、なんでさ。いいねー。